毛づくろいがやたら長くなるのは、自分の体温を下げるために唾液を蒸発させているからです。お腹をベターっとつけて寝るのは、涼しい場所を見つけて体温調節しているからです。風が当たる場所に陣取るのは、自分のベストポジションをすでに見つけているからです。氷入りのお水を飲むようになるのは、ぬるい水を嫌う猫のグルメな一面が出るからです。廊下や洗